皆さんこんにちは。本日は2022年の11月12日土曜日、時刻は13時48分です。現在いる場所は佐賀駅に来ております。本日はこの佐賀を歩いていくんですけれど、大体ね、佐賀の人に佐賀って何があるんですかというふうに聞くとね、何もないんですよというふうに言われるんですよ。佐賀ね、確かに今見たら何もないなというふうな、そういうふうな感想を抱くかもしれませんが、実はですね、たくさんのものがありますので、今回はそのたくさんのものを紹介していこうと思います。向こうに見えていますのが佐賀の玄関口、佐賀駅です。その佐賀駅の目の前を通っているこの大きな道、こちらが中央大通りと呼ばれる道で、向こうの方にずっと進んでいきますと佐賀城があります。つまり歴史的に見ますと佐賀の中心地というのはこの南の方向です。なので向こうの方向に進んでいきます。こんな感じで地図を見たらわかるかなと思いますが、こちらにあるのが佐賀駅、そして現在地はこの青い点です。そしてこの中央大通りをずっと南の方向に向かっていきましたら、このように佐賀城があるのがわかるかと思います。結構ね、遠いんですよ。だいたい佐賀城までは公共交通機関で14分、それなりの距離があることがわかるかと思います。まあ、歩きで行くのでそこら辺はカットしようかなというふうに思います。まあ、途中に面白いものがあるのでそれは紹介していきます。その面白いものというのがこちらです。向こうの方に銅像がたくさん並んでいる、そんな広場があるのがわかるかと思います。こちら街角広場といいまして、佐賀の偉人たちがここに立ち並んでいる、そういった場所です。もともとこちらの銅像はこのように肥前佐賀幕末維新博覧会といった博覧会があった時に作られたものです。正面にいらっしゃいますのが佐賀肥前藩のお殿様鍋島直政、そして左側こちらは古賀国道といいまして、鍋島直政に多大なる影響を与えた方、そして同じように影響を与えた方としてこちら鍋島茂吉がいらっしゃいます。僕としてはですね、佐賀藩のお殿様といったらね、この鍋島直政がとても有名なんですけど、まあ、おそらく一般の方がそれを知っているかって言われたら、まあ、ちょっと疑問符が残るような、そんな感じの方ではないかなと思います。で、佐賀藩で一番有名な方、一人挙げてくださいというふうに言いますと、おそらくこの方の名前が挙がるのではないでしょうか。この方が大隈重信です。明治の日本を動かしていった政治家として知られる、そんな大隈重信ですが、まあ、教育者としても知られており、早稲田大学、その大学を作ったのも彼です。その横にいますのはこちら、副島種臣、この方は外務卿だったかな。他にも有名なのがこの人物、江藤新平です。江藤新平と言いますと、おそらくですね、一番最初に名前が出てくるのが佐賀の乱といった反乱を起こした人物というふうな、そういったちょっと不名誉なことがね、上がるかなというふうに思うんですけども、まあ、いい面としましてはですね、日本の司法制度、つまり裁判ですね、裁判の制度を作った人物として知られています。その横にはこちら、大木高藤といった人物で、この方は初代文部卿です。他にも、まあ、あんまり有名じゃないんで名前だけご紹介しますが、枝吉信用と、こちらには佐野常民、そしてこちらは島義武がいらっしゃいます。こんな感じでね、向こうの方向が北なんですけれど、北の方向に佐賀駅がありまして、で南の方向、今向かっている方向ですね、あっちの方向に佐賀城があると。なのでね、まあ、玄関口の駅から出まして、で歴史の中心地の佐賀城に向かっていく、そんな中にはね、この佐賀の偉人たちがたくさん立ち並んでいるというような、そんな感じになっています。他にもこの佐賀銀行の目の前にはこのように銅像がありまして、ちょっとね、左側の方、この方は僕は知らないんですけれど、曽根達三といった方だそうです。この方は建築家で、こっちの方はね、有名だと思います。辰野金吾、東京駅とか、あとは日本銀行とか、あとはこの佐賀だったらね、あっちの、武雄温泉ですね、武雄温泉の楼門とか、そういったものを設計した方です。もうね、日本の建築の父と言ってもいいというような、そんな感じの方なんで、まあ、おそらく建築家の人だったら、まあ、絶対に名前を知っている、そんな有名な人物です。そんな感じで南の方向にずっと向かっていきますと、このように堀が通っているのがわかるかと思います。この堀がですね、ずっと向こうの方にも続いているんですよ。見えますかね、こんな感じ。さて、この堀の名前は何なんだという話なんですけど、この堀はですね、ここに書いてあります実験堀というふうなお名前です。昔は実験と言いまして、だいたい20メートルですね。昔は20メートルあったそうなんですけれど、まあ、今の2倍くらいですかね。だから、おそらくこの道あたりかな、この道あたりまで堀があったんじゃないかなというふうに思います。そんな実験堀をこの地図で確認してみますと、南の方向にあるこの佐賀城、そしてその北の方向に現在地がありますので、ここに東西に通っているこの水色の部分が実験堀です。だから北の方からやってくる敵をここでせき止めるというふうな、そういった役割をしてたんですね。というふうになりますと、昔の地図で確認できますように、1、2、3って感じで、まあ、橋が結構少なかったんですよ。なんでかっていうと、橋がいっぱいあったらね、攻めてきやすいんで、だから橋の数を少なくして敵が攻めてきにくくするというふうな、そういった機能を持っていました。
ちょうどいいのでここで今回通る道をざっくり確認しておこうと思います。だいたいねこんな感じで通っていこうと思っていて、佐賀城の中で本丸を見た後はこの周辺にあります大隈重信の家、そしてさらに北の方向に向かいまして戻ってきたのがこれです、小倉の方に向かったり、あとは長崎の方向に向かったり、その2つをつないでいるここ長崎街道ですね。長崎街道をずっと長崎方面に移動していきまして、最終的にはこの周辺をゴールにしようと思っています。先ほどご紹介した長崎街道はこの白山と書いてある商店街、その中を通っています。なので、まあ、動画の最後の方でこの白山1丁目の交差点はもう一度通ることになります。でこの交差点のすぐ近くにですねまた銅像があるんですよ。これ何かなというふうに思って見たらですね面白いですよ。ここに手に何か持ってるんですね、グリコのマークと、そしてこっちは、ミルクキャラメルというふうに書いてあります。この方が森永を作った方、そしてこちらの方は江崎グリコを作った方です。だから左側の方が森永太一郎、そして右側の方が江崎理一、そういった方なんですね。この2人って佐賀出身っていうのは僕も知りませんでした。そんな感じでこの佐賀の偉人が立ち並んでいるそんな中央大通りを南の方向にやってきますと、このように大きな堀にぶつかります。この堀は佐賀城の内堀、つまりこのお堀のこっち側が、内堀と外堀の間、そして向こうの方向に行きますとお城の中というふうな、そんな感じになってるんですね。でそうなるとねお城に行きたい人はここの橋を通っていきたいなというふうに思うかなというふうに思うんですけど、僕は渡りません。まあ見てわかる通り結構新しい橋なんですよね。だからまあ後で古地図をお見せしますけれど、この橋は昔はなかった橋なので、まずはね古地図をもらいに行きましょうか。もらうっていうか買うんですけれども、あっちの方向に、彫刻館といった、まあ、博物館みたいなものがありますので、その彫刻館に向かっていきます。あちらにありますのが彫刻館です。彫刻館とは何かと言いますと、こっちに書いてありましたこの看板見ましたらですね、彫刻館佐賀藩主公爵鍋島家の歴史博物館というふうに書いてあるんですね。つまり何かと言いますと、鍋島家が博物館を作った、それがこの彫刻館なわけです。まあ、現在はね県立博物館ができましたので役割をそちらの方に譲ったんですけれど、その後また復興されまして、復興というのかな、もう一度使われ始めまして、で博物館として現在はこのように使われている、そのような歴史を持っている場所です。実はねこの彫刻館左側見たら分かりますかね、ここに弘道館記念碑といったそういった記念碑もあります。この彫刻館がある敷地は弘道館といった藩校があった場所です。この弘道館からたくさんの人材が育ちました。まあ、一番最初に紹介した、大隈重信や江藤新平、そういった方々はこの弘道館で学問を学び、そして後の日本を作っていったそんな方です。この彫刻館の中にね行ったら500円くらいすんのかなって思ってたんですけれど、なんと無料でこんなものがもらえました。びっくりですよね。でここに書いてありますが、制作はこの彫刻館がやっているそうですが、発行はね佐賀市の市役所がやっていらっしゃるそうで、まあこの彫刻館にある分はお配りしますけれど、もしもね皆さんが来た時になかったら、まあ市役所の方に行ってもらったらあるんじゃないでしょうかみたいな、その話をしていらっしゃいました。じゃあ今回の動画はこの古地図を使ってこの周辺を回っていきましょう。では早速ですが、今まで通ってきた道を確認しておこうと思います。こちらの方向に至る JR 佐賀駅というふうに書いてありまして、これをずっと南の方向に向かっていきました。この通り道が現在でいうところのこの中央大通りです。ですがね、この黄色いのが昔の道なんですよ。だからこの中央大通りっていうのはこの古地図の頃にはなかったことがわかるかと思います。で先ほどお見せしたここに橋があるんですね。見たらもうわかるかと思いますが、見えない、見たらわかるかと思いますが、こちらここは橋がありません。で現在いるのはこの彫刻館です。なので橋がないところを渡るわけにはいきませんので、ここの橋を通るかここの橋を通るかをしないとこのお城の中には行けないわけです。ということで今から彫刻館からずっとぐるっと回っていきまして、この東御門を通っていこうと思います。先ほど話した方向に進んでいきますと、このような神社があります。この神社は佐賀神社です。この佐賀神社、ここに書いてありますが、別格鑑定者、結構ね位が高い神社なんですけれど、その祭神がこちら鍋島直政、そしてその息子の鍋島直弘、そういった2人をお祭りしています。佐賀神社の中に入りますと、このようにですね真後ろこれでっかい
キャノン砲ですかね、そういったものがあるんですけれど、これ何かというのを少しお話ししておこうと思います。佐賀藩はですね、長崎の警備を任されていたんですよ。で、江戸時代の長崎といいますと、まあ、日本国内でほぼ唯一と言ってもいいようなそんな感じのですね、港でした。で、そこの警備を任されていた佐賀藩というのはですね、まあ、結構危ないなということを思い始めます。で、なぜかと言いますとですね、長崎にレザノフといったロシア人がやってきたりですね、あとはフェートン号事件とかイギリスの船がねやってきて、で、まあ、長崎の港を荒らすみたいなそんな感じのことがあったわけです。というふうになりますとね、この、日本を守るためにはたくさんの防御を敷かなければならないというのはそんな感じに考えるわけです。ということで、それを、危ないなというふうに思ったこの佐賀藩は、新しく、こういった大砲であったりそういったものを作るための反射炉を作っていきます。だからね、そういった感じでこの、佐賀藩というのは、まあ、危機感を煽られてたくさんの技術が発展していった、そういった場所になっているわけです。そんな佐賀神社をですね、入って右の方向に向かっていきますと、あっちに別の神社があります。あっちが松原神社です。この松原神社は先ほどの佐賀神社とは違いまして、こんな感じでね、たくさんご祭神が載ってるわけですよ。で、まあ、多分メインは誰かなって思ったら、ここに書いてあるこの鍋島直樹がメインじゃないかなというふうに思います。で、まあ、この右側にたくさんあの龍造寺とか書いてあるんですけど、この龍造寺とは何なんだと話になりますね。で、龍造寺というのは佐賀県の、戦国時代で、まあ、大きな勢力となった武将です。で、龍造寺高信かな、彼が登場してからどんどん勢力を拡大していきまして、で、北九州の方向にですね、まあ、いろんな勢力を広げていきました。で、その高信ですけれど、島原の方向に、長崎ですね、長崎の方向に向かっている途中で沖田縄での戦い、そういった戦いがあったんですけれど、その戦いで島津とあと有馬ですね、その2つの連合軍に敗北して死んでしまいましたので、そして佐賀の統治の実権は、その家臣であった鍋島氏へと移っていった、そのような歴史を持っています。だから、まあ、江戸時代になったら鍋島氏がこの佐賀の、お殿様というふうな、そういった感じになっているわけです。この佐賀神社から、お城の方向に向かっていくとなると、だいたいこの歩道橋を通りまして、ずっとこの駐車場のあちらの方向に向かっていったら早いんじゃないかなというふうに思うんですけれど、実はですね、それは今回は通りません。なぜかと言いますと、佐賀神社の目の前のこの駐車場は昔堀だった場所だからです。これね、確認したらわかるんですけれど、ここが彫刻館ですね。そして佐賀神社、だから佐賀神社の目の前、ここが堀だったわけですよ。だからね、昔はここ通れなかったんですね。ということで、ずっとぐるっと回っていかなければなりません。こんな感じ。もちろん今ある道を通って効率的に動いていくっていうのもいいかなというふうに思うんですけど、まあ、僕はね、結構こういった昔からある道を通って当時の防御機構とかを見ていくのが好きなので、こういった感じで巡っていく、そういうことにしています。佐賀神社を出てずっと東の方向に向かっていきますと、このようなちょっと変な形をしたような交差点に出ます。なんでこんな形をしているんだと思ってですね、こっち地図を見たら分かりやすいんですよ、これが。まあ、編集でなんとかしますけれど、この周辺は昔お堀がたくさん通っていたことが、こっち図を見ると分かるかと思います。だからね、現在のこの変な形をした交差点はお堀があった名残、それが残っている、そんな交差点になっています。ということで、今あるあちらのでっかい道は昔はなかった道なので、こっちのね、ちょっと細い道を通って歩いていこうと思います。現在でも周辺にはこのように当時のお堀の跡でしょうね、そういったものがたくさん残っています。ここにも当時の面影のような水路の跡があり、こちらにも水が流れていて当時の面影を感じることができます。しかし、こちらにある水はですね、先ほど見てきた水とは一味違うんですよ。何が違うかね、よーく見たらわかるんですが、これ水が流れているのがわかるかなというふうに思います。先ほどまでの水は流れていなかったんですよ。で、こっちは流れている。じゃあ何が違うかと言いますとですね、これは上の方からずっと、上の山の方ですね、山の方からずっと流れてきた水、つまり川です。で、先ほどの水は堀なんですよ。だから溜まってるんですね。そういった流れる水と溜まっている水、その違いがあります。じゃあ何が違うかと言いますとですね、この流れている川の水というのは、生活用水に使われていた、そんな水です。この水が流れている川を田伏川と言います。この川ずっと上流の方向に向かっていきますと、北の方向に向かっていきまして、最終的には佐賀市の北の方向にある山から水が出ている、そういったことがわかるかと思います。で、ずっとね、この綺麗な水をぐるぐるぐると、佐賀市内を巡らせまして、そして生活に使っていた、そのような歴史のある水です。だからね、この田伏川の水が佐賀の歴史を支えていった、そういった重要な河川だということがわかるかと思います。そんな田伏川のすぐそばには、ここに書いてあります、万部島といった島があるんですね。もう今は島に見えませんけれど、昔は
このように島になっていた、そういった場所になっています。じゃあこの漫舞島っていうのは何かっていうのをね、ここに書いてあるのを見てみますと、漫舞の名称は戦国武将の龍造寺家兼という人が法華経1万部を読ませて、それをですね、農協したことが由来しているというふうに書いております。その舞台になったのがこの漫舞島だったそうです。で、実はね、ここに書いてありますけど、佐賀の乱、かっこ佐賀戦争、なんか佐賀の人はね、あれは反乱じゃなくて戦争だというふうに思って佐賀戦争と呼ぶらしいんですけど、まあ有名な佐賀戦争の戦死者を慰霊する石碑が向こうの方向に立っています。紅葉していてとても綺麗な感じになっていますね。さて、ここで佐賀の乱についてお話をしておこうと思います。佐賀の乱というのはですね、明治時代の初期に行われた戦いです。一番最初はですね、明治時代の前に江戸時代といった時代がありました。その江戸時代の最後の方ですね、幕末といった期間があるんですけれど、その幕末の最後に戊辰戦争といった、新政府軍と旧幕府軍が戦う、そういった戦いがあります。この戦いで勝利したのが新政府軍です。その新政府軍が勝利して、明治時代になりますと明治新政府が成立、そんな感じですね。で、その新政府が成立しましたらですね、明治維新といいまして、まあ、日本のすべてのものを新しくしようみたいな、そういった運動が起こります。で、その間にですね、日本の政府の中の偉い人が半分に分かれまして、片方は日本の国外を見て回ってですね、いろんな海外のいいところを見てきますみたいな感じの人がいるんですよ。それがですね、岩倉使節団です。で、逆に日本に残って、じゃあ日本の政治を、まあ、ここで止めておきますみたいな、そういう人がいるんですね。それが留守政府と呼ばれます。で、江藤新平といった佐賀出身の人は留守政府にいました。で、他にも有名なのは西郷隆盛とかですね、西郷隆盛が留守政府です。で、そんな感じでですね、留守政府は残っている間に、まあ、この海外を見て回る大久保利通とかは、お前ら俺が帰ってくるまではですね、何も新しいことをするなというふうに命令してからぐるっと回ってくるんですよ。ですがね、まあ、明治維新といったそういった時期に何もしないとか、そんなことできないわけですよ。で、留守政府の人たちはいろいろ改革を行っていきます。そんな中で、江藤新平はですね、司法省の一番トップの人に司法卿というんですけれど、その人になりまして、で、司法制度を整備していくというふうな、そんなことを行いました。っていうふうになりますとですね、まあ、日本に帰ってきた、岩倉使節団は何やってんだこいつらというふうになるんですよ。ということで、まあ、ここの、留守政府と、岩倉使節団が、まあ、バチバチの戦いを行っていくみたいな、そんな感じになるわけです。で、最終的に勝利したのが、世界を見て回った岩倉使節団の方なんで、この留守政府の人たちは政府から外れるというふうな、そんな感じになります。それが明治6年の政変といった政変です。というふうになりますとですね、江藤新平も外れるわけですよ。じゃあ江藤新平どこに行ったかと言いますと、この佐賀に帰ってくるんですね。で、江藤新平自身はあんまりそんな気はなかったんですけれど、この佐賀に残っていた不平士族といった人たちがですね、今の新政府はけしからみたいな、そんな感じの話をしまして、で、新政府を倒すぞというふうな話になって、最終的に、江藤新平も佐賀の乱で活躍していくというふうな、そういった流れになっています。で、その佐賀の乱で江藤新平はですね、俺たちが立ち上がったらもう薩摩の西郷さんも立ち上がってくれるだろうというふうに思ってですね、まあ、立ち上がったんですけど、まあ、西郷は戦わないんですね。ということで、西郷隆盛を鹿児島の方に、迎えに行きまして、で、一緒に戦おうというふうな話をするんですけれど、最後は立ちません。で、高知県の方に行きましてですね、高知県の奴らに戦おうというふうな話をしようと思ったんですけれど、高知県のあたりで捕まってしまいます。で、この佐賀の方に連れて帰ってこられまして、最終的に、佐賀城の中だったかな、そこで裁判が行われまして、もうほぼ裁判じゃないんですよね。自分で作った裁判制度でですね、もうほぼ独裁みたいな感じの裁判が行われまして、江藤新平は斬首刑、そして晒し首になってしまったというふうな、そういった人物になっています。そういった佐賀の乱の、慰霊碑ですね、がこちら後ろにあります慰霊碑です。それでは再び地図を確認しておこうと思います。ここにね、ちょっとだけピョって出てる島みたいなものがあるかと思いますが、これが漫舞島です。で、この北側の道をずっと左側に行きますと東御門ですね。現在地は漫舞島にいますので、あそこに見えております。あの道をずっと左の方向に向かっていったら東御門に到着するというふうな、そんな感じになっています。なので、今から向かっていくのがこちら東御門を通りまして、お城の中でぐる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 回っていくんですけども、この周辺ね、もう整備されまくってて、お堀が残ってないんですよ。多分 Google マップとか今編集で見ているかなというふうに思うんですけれど、まあ、ご覧の通りね、道がほぼ残っていません。そして堀も残っていません。なので、まあ、ある程度この道だろうなというふうなところを通っていくんですけど、まあ、実際正確に通ることはできないでしょう。向こうの奥の方に見えていますのが佐賀神社です。この佐賀神社の目の前の駐車場はお堀だったという話をしたと思います。なので今から向かっていくこの左側ですね、こちら側はずっとお堀でした。で、この道はね、昔橋だったんだろうなと思います。
おそらくですが、ここにね石垣があると思うんですよ。この左側は昔からあった場所だと思うんで、石垣のさらに向こう側、あっち側が堀だったんでしょう。で、この辺りね、この辺りに橋があったのではないかなと思います。じゃあ橋を渡ったらね、東御門があるというふうに言ったんですけれど、ここに東御門跡というふうな看板があります。現在地はここなんで、現代の道を通っていくと、この薄いのが現代の道なんですが、この道を通っていったらね、さっと二の丸とか通って本丸に行けるんですけれど、昔はねこの黄色い道だったんですよ。ぐるーっと回っていかないとこの本丸には到達できません。なので今から向かっていくのはこの昔の道ですね。こっちを通っていきましょう。やっぱこんな感じでね、昔の道を通っていると佐賀城の防御機構というか防御力の高さですね、そういったものがわかるんじゃないかなというふうに思います。こちらに見えているのが佐賀県庁です。まあ県庁がねこのお城の中にあるっていうのはあるあるパターンなんですけれど、佐賀もそんな感じなんですね。こんな感じで県庁のところを通っていきますとですね、多布施川がまた出てきます。なので多布施川の方をずっと下の方向に下っていく、こっちの方向が昔からあった道です。すごいですね、この階段は多分昔からある階段なんじゃないでしょうか。あっちの方にはねなんかマス型でもあったのかなっていう風な、そんな感じのちょっと高い櫓の部分みたいな、そんなものがあるんですが、地図を見る限りではこの辺りなんですけれど、この辺りに、まあ、見つけみたいなものがあったのかどうかっていうのは確認できません。では今からずっと川を下っていきまして、二の丸の方向に向かっていきます。城下町であったというふうな、そういった経験を持っている町は、まあ、こんな感じでねお城の遺跡の上に生活する、そういった経験をすると思うので、まあ、歩いていてねいろいろ考えていったら楽しい生活が送れるんじゃないかなというふうに思います。この道は城内に残る数少ない昔からの道ということで、このように多布施川と重臣の屋敷というふうな、そういった感じのことが書いてあります。まあ、さっきお話したようにこちら生活用水として城下から北堀をまたぐ形で城内に流入していますと。つまり、北の方はねこっちなんで、これが北堀ですね。北堀をまたぐような形でここはまたいでるんですよ。でずーっと城内の中に入っていってますというふうなことが書いてあります。で流入し、各屋敷の間を曲がりながら水を配ってるんですね。うん、うまい作りだなというふうに思うんですけど、そしてですね最終的に再び城下に流れています。だからさっき言ったこっちにぐるーっと回っていった後に、まあちょっとこれで見えませんけど、こっちの方向にね出ていくんですよ。すごいですよね、そういったことを考えて実際に作ってしまう、そういった土木技術を持っていた昔の日本人、ものすごいなというふうに、そういったことを感じる次第です。できるだけ昔の道を通ろうとして、ね、ずっと向こうの方に行ったんですけど、橋がかかってなかったんで、ちょっとこれはいけないなというふうなことを思いましてですね、まあ、現在の道を通って合流しようと思います。さて少し移動してきました。これ多布施川なんですが、ずっと折れ曲がって東の方向に向かっているのが分かるかと思います。じゃあこれをですね、小地図で確認しますと、現在地がここなんで、多布施川がぐーっと折れ曲がって東の方向に向かって、さらに次は北に曲がるんですね、っていう風なことが分かるかと思います。現在地はこの辺りです。で実際ね、さっきここの橋を渡ろうと思ったんですけど、この橋がねなかったんで、ちょっとこっちの方をくるっと回ってきました。だからここからずっとまっすぐ行きましたら、二の丸そして本丸へとつながっている、そんな道になっています。ということで、この道をずっと本丸の方向に向かっていきます。実はね、ここから見えているんですが、見えなくなっちゃった。見えているんですが、あちらにいらっしゃいますのが、鍋島直政の銅像です。そんな感じで佐賀城に到着です。まあ、天守閣とかはありませんが、ここに石垣がずらっと並んでいるのがわかるかと思います。これが佐賀城です。そして左の方向に先ほどお話しした鍋島直政の銅像。そしてこっちの方を見ましたらですね、でっかい広い原っぱ、そういったものがあります。この原っぱが昔はお堀でした。こちらにいらっしゃいますのが鍋島直政です。ちょっとね光の加減的に顔があんまり見えないんですけれど、おそらく編集でなんとかなるんじゃないでしょうか。幕末の雄藩といいますと、薩長と比といった4つの藩が有名です。その比の部分がですね、この比前藩です。で薩長と比の比を一つですね担うこの比前藩ですけれども、まあ、そもそもねなんでそんなにね、力を持っていったのかっていうと、やっぱり、ね長崎の警備を受け持っていたというのが結構大きいんじゃないかなと僕は個人的には思っています。そしてその危機感をもとに、あの鍋島直政がですね、この佐賀をやはり強くしなければならないというふうに考えて、たくさんの改革を行っていった、そんな感じなんじゃないでしょうか。で今僕の後ろに見えて、後ろじゃないか前ですね、皆さんから見たら今前に見えています、僕から見たら後ろですね、この、シャチの門だったかな、そういった門があるんですけど、この門にもね、佐賀の乱の弾痕が残っています。こちら幕末あるあるの門に弾痕残りがちっていう、そんな感じなんですけれど、ずらっとたくさん
山ですね。佐賀の乱でついた弾痕が残っております。向こうの方にもあるのかな。ありますね。こんな感じ、こんな感じで本丸の中には本丸の歴史館があるんですが、確かね前来た時は無料だったんですけれど、今どうなんだろう。でもちょっとね今日差し見たらわかるかと思いますが、結構夕方なんですよ。僕入ったことあるんでね、今回これは飛ばさないとおそらく夜になってしまうんじゃないかなと思います。そうは言ってもですね、一つ紹介しておかなきゃいけないと思います。こちら僕の後ろにあります、これがですねアームストロング砲といった砲台です。でアームストロング砲って何かと言いますとね、もう佐賀藩の代名詞みたいなそんな感じになってしまっているんですが、アームストロング砲というのはですね、東京の方に上野公園といった公園がありますけども、そこにね上野戦争といった戦争が起こっています。その上野戦争何かと言いますとですね、当時は徳川慶喜か、慶喜が将軍だったんですが、慶喜将軍の、周りにいた幕府の旧幕府軍ですね、彼らがいや我々はもっと戦えるというふうなそんな感じの主張をしまして、で、上野の寛永寺にこもります。でそこにですねあのアームストロング砲を佐賀藩が持ってきまして、でぶっ放すというふうなそんな感じになるわけです。まあ、その指揮を取ったのは長州藩の大村益次郎なんですけれど、あのアームストロング砲を持ってきたのは佐賀藩ですという感じで、あのアームストロング砲なんですけれど、まあ、ものすごい威力を発揮するわけですよ。あれもともとはね人に対して撃つものじゃありません。あの船に対して撃つものです。っていうのをね人に対して撃ったんで、もうものすごいことになるんですね。っていう感じでこの佐賀藩の武力が、活用された、そんな一つの例ではないでしょうか。あんまりねダラダラやってたら本当に日が暮れてしまいますので、このね佐賀城もお別れしまして、あっちの方にいる、直政さんも、お別れしまして、今から向かっていきますのが、お城の東側、つまりお城から出ていこうと思います。東側のお堀はこんな感じでね、結構整備されてしまったんだなというふうな、そういった面影を残した堀になっています。まあね、まあ、整備するのは整備するで全然いいんですけれど、もうちょっと昔の感じが残っていた方が雰囲気は出るんじゃないかなというふうに僕は思うんですけど、まあ、そこはね佐賀県の意向だろうというふうに思いますので、文句はつけないでおきましょう。さてこの左側と右側両方に堀がある、ここがですね裏御門といった門になっています。だからねこのお堀を抜けた先に行きますと、佐賀城の城下町、特にね東側の方向には侍屋敷がいっぱいありましたので、武家屋敷が並んでいるエリアになっていきます。本当に綺麗ですよね。もう鯉が透き通って見える、これなかなか珍しいんじゃないですか、こんだけ綺麗なのは。だんだんとこんな感じの幅の狭い川が見えてきましたね。これ流れてるの分かるかと思いますが、これね何かと言いますと、今さっき言った通り東側には、うわ聞こえなくなる、なんか部活動かなんかがあってるんでね、結構大きい声で喋ってるんですけど、こんな感じで東側には武家屋敷があったので、その武家屋敷に使うような水が入ってくる、そういった水が流れている場所に今入ってきたところです。道を歩いていたらね、こんな感じで大木高遠の誕生地、そして龍造寺高信の誕生地というふうに書いてあって、もうすごいなこんな場所、普通に今高校にあってるんですね、知らなかったな。っていうか同じ場所で呼ばれてたんだ、へえ。そんな高校の目の前のこの道、この道のですね、だいたい右側、こっち側に、上級武士が住んでいました。そんなこの周辺に住んでいた武士として有名なのが大隈重信です。この大隈重信記念館20メートル手前を右というふうに書いてありますね。ここを右ですね。こっちの方向に大隈重信が生まれた場所があります。さて見えてきました。向こうに書いてありますね。大隈重信記念館です。で、この右側に実はこのように大隈重信が生まれ育ったお家、そのお家が現在残されております。大隈重信公生誕の地というふうに書いてありまして、向こうの方には大隈重信旧宅というふうに書いてあります。ちょっとね雨もちっちゃく降ってきて、時間的にも夕方に差し掛かってるんで、まあ僕入ったことあるんで、今回はねここ飛ばそうと思うんですけど、昔多分映像を持ってたかなと思うんで、その映像を使って、まあ皆さんに行った気分になってもらうかなというふうに思います。あそこに大隈重信公誕生の地っていうふうな書いてある旗が見えるかと思いますけれど、あの誕生の地からずっと東の方向に向かってきました。するとこのようにまた堀ですね。もう探しないわ、こんな感じで堀がいっぱいあるんで、すごいな、結構残ってるんですね。今なんとなく見たんですけれど、このお堀の右側なんかなって思ったらですね、これ材木町なのか材木町なのかわかんないけれど、このお堀の右側には昔大工さんかな、そういった方々が住んでたんでしょうね。そういったことが町の名前からもわかるかと思います。これすごいですね、この石多分昔から使ってんじゃないですか。
手すりもないし、いかにも昔の道って感じですよね。ほう、アスファルトじゃないですよ。面白い。やっぱこういった歴史ある道にはこんなものが残ってるんですね。かっこいいっすよね。昔からこの佐賀の町で物流を担ってきた、そんな歴史を持っているような道です。あ、向こうは石垣が残ってそうだな。すごいな、ここら辺。そして横を見たらね、こんな感じで水を引き入れるちょっとした小川みたいなものが流れていまして、これは多分ね、こっちの方向に武家屋敷があったんで、そのお武家さんたちが生活用水をあそこから拾っていたんじゃないかなと、そんな感じの水路だったんじゃないかなというふうに考えられます。こんな感じで城下町はお侍さんが住む場所と、そして町人が住む場所というふうな、そんな感じで分かれていることが多いです。で、特にこの佐賀では、お侍さんが住んでいる場所はね、町人は入っちゃいけませんというふうな、そういったお触れが出ていました。といってもですね、まあ、町人とか、あとは運搬業者とかはね、結構近道をした方が時間短縮できていいんですよ。というふうになりますと、まあ、ちょっとその掟を破ってね、少し、近道をしちゃおうみたいな、そんなことを考える人が多かったようです。で、あまりにもそれがね、増えすぎまして、で、城下町で、少し問題になってくると、まあ、お殿様がですね、そんなことはしちゃいけませんというふうな、そういったお触れを出した、そういった記録も残っているそうです。今見ているあちらの道をずっとやってきました。で、この道の左側にね、ずっと堀が通っているのが分かるかと思います。で、この堀がね、ここでぐっと折れ曲がっているんですよ。で、折れ曲がった先にずっと伸びていくんですけれど、これね、実験堀かなというふうに思うかもしれませんが、実験堀はこのもう一個向こう側にあります。なので、こっちは裏の実験というふうに書いて裏実験というふうに言うそうです。これが裏実験堀でしょうね。この石もまたかっこいいな。すごい。おそらくこれも昔からあるやつでしょう。じゃあこの裏実験堀を北の方向に向けまして、なんか歴史ありそうな道ですね。いい感じです。そしたらなんか結構ね、あれは大正風の、タツノキンゴっぽく見えるけど違うかな。なんか色がもうちょっと赤いですよね。今少し調べたんですけれど、これはタツノキンゴの建築じゃないそうです。なんかね、似てるように思うんですけれど、何なんだ。佐賀市歴史民俗館というふうに書いてありますね。なんかさっき書いてあったのは、ここ旧古賀銀行というふうに書いてあるんですけど、昔は銀行の建物がこのように博物館として使われているようです。今は開いてないんでしょうね。この旧古賀銀行に気を取られて紹介するのを忘れていましたが、このちょっと色が違うの分かりますかね。この道がずっと続いています。長崎街道です。つまりですね、皆さんが見ている向こうの方向に進んでいきますと小倉に到着し、僕が進んでいるこっちの方向に向かっていったら、長崎に到着する、そういった街道になっております。まあ、この街道がね、お城の北側を通っていますので、佐賀市は発展していたとも言えるでしょう。で、この街道が北側にあるのはね、佐賀のお城の近くを通らせないためにわざと北の方向に作ったというふうな、そういった歴史を持っている場所です。こんな感じでね、ちょうど今信号待ちなんでご紹介しますけれど、まあ、地図で見るとこの黒い部分が下にあるでっかい地図になっています。で、現在地はこちら、これ古地図ですね。だからぐるーっとお城の中を通ってきまして、大隈重信のお家を見た後はこの横の堀を通ってきた後に裏実験堀川を越えまして、現在地はこの辺りというふうな、そんな感じになっています。で、今から向かっていきますのはこの長崎街道ですね。ずーっと移動していきまして、最終的にこの少し出城みたいになっている辺りですね、ここに向かっていこうと考えております。街道沿いということもありまして、このようにガス灯ですかね、結構近代的な、かっこいいな。これなかなか面白いものがあります。あ、呉服町がこっちですよというふうに矢印が書いてあるんですか。へえ。あ、向こうには猫ちゃんが、こっちとこっちにもいますね。そんでね、こんな感じで街道を進んでいきますと、まあ、なんかジャカジャカ行って若者っぽい、そんな場所に出ましたね。で、ここ見たらね、わかるかなと思うんですが、これ、長崎街道の道しるべというふうに書いてあります。確かこれがね、現存している中でも一番古いんじゃないかな。こっちに進んでいったら長崎で、こっちの方にここに行ったら小倉ですよというふうなことが書いてあるわけです。ということで、僕は今から長崎の方向に行くんで、こっちですね、向こうに向かっていきましょう。多分街道って分かりやすいようにでしょうね、こんな感じで床にマークが書いてありまして、こっちに進んでいきましょうねみたいな、そんな感じで道しるべが作られているから迷う心配はなさそうです。
この肥前藩はですね、昔、自分の藩の奴ら以外は中に入れてやらないみたいな、そんな感じのことをしていました。だからね、この街道もお城から離れた場所を通して、で、ぐねぐねとお城から距離を取った道を作って、移動させていくというふうな、そんな感じの道を作っています。なのでね、この街道を通って、長崎に向かっていく人がいたらしいんですけど、その人のね、手記っていうか日記ですか、そういったものにはこの街道を通っていてもお城は全然見えませんでしたみたいな、そんなことが書いてあったようです。そんな感じでこのマークをずっと辿っていってみますと、なんかね、見覚えがある場所がここに広がっております。向こうの方見たらわかるかな、白山一丁目というふうに書かれた交差点です。向こうの方には江崎グリコの江崎さんと、そして森永の森永さんがいらっしゃいます。佐賀の町はもうこんなライトアップしてるんですか。結構お金かけてませんかね。そんな感じで長崎街道をずっと進んでいきますと、こちらの方にですね、もういかにも古そうな歴史のある鳥居があります。こちらが龍造寺八幡宮です。ここに龍造寺八幡宮の由緒が書いてあるんですが、創立はですね、文治3年1187年、すごい古いですね。龍造寺家の始祖である末家さんが鎌倉の鶴岡八幡宮の分霊を勘定したというふうに書いてあります。で、もともとはね、ここに作ったわけじゃないんですよ。もともとは先ほど通ってきたお城に勘定したそうです。しかしその後ですね、鍋島さんの代になりますと、お城を拡張するというふうな話になりまして、その拡張工事の際にここに移動してきた、そういった神社です。この鳥居自体はあそこにね、見えますか、慶長9年って書いてあるんですけど、慶長といったらね、江戸時代初期ですよ。そんな時に作られた鳥居が未だに残っています。すごいな。おそらく江戸時代の人々も街道を通って長崎に向かっている途中にこの鳥居を見てすごいなというふうな、そんなお話をしながらここの道を通っていったのではないでしょうか。ということで向こうの方、長崎の方向に再び向かっていきましょう。ちょっと映像では分かりにくいかもしれませんが、結構暗くなってきてるんですよ。おそらくね、カメラの性能がいいんで多分明るく映ってるとは思うんですけれど、このままだとね、ちょっと暗くなってから目的地に到着するとか、そんな感じになりそうなんでね、あんまり喋らずにずっと歩いて移動しておいていこうと思います。とりあえず見えないほど暗いっていうわけではないっぽいですね。よかったよかった。ここにですね、ちょっと塔が見えますかね。あそこに石碑があるかと思います。そして向こうの方にはちょっとだけね、大砲の模型ですかね、そういったものがあるんですよ。こちらがその塔で、向こうに見えているあれが大砲です。何かと言いますと、ここに昔、一番最初、日本初めての反射炉が作られた、そんな場所です。現在は小学校の敷地の中になってしまっていますので中に入ることはできませんが、ここに反射炉がありましたよというふうな、そういったことが分かるような、そのこれ多分復元でしょうね、復元の模型みたいなものが残されています。何度も言っていますが、佐賀藩は長崎の警備を任されていた、そんな藩ですので、やはりね、外国からいろんな人がやってきて、で、日本の領土を脅かされているというふうな、そんなことを危機感を持って対応していたようです。だからあそこにね、ペリーが来る前ですよ、ペリーが来る前にあそこに反射炉を作りまして、で、その対応をしていくというふうな、そんなことになっていくわけです。まあ、そういった経験がありましたので、佐賀藩は、明治維新を迎えますと、ロシアに対応していかなきゃいけないというふうな、そんなことを考えました。だからね、佐賀藩が結構北海道の警備を任されるみたいな、任されるというか自分から買って出るみたいな、そんな感じですね。で、北海道を開拓していくというふうな役割を担っていきます。そして本日最後にご紹介しますのがここ天雄寺です。さて、天雄寺に来て何の話をしようと思っていたかというと、天雄寺はここにあるんですよ。もう見てわかるかと思いますが、なんかね、飛び出している、そういった特殊な作りをしているのがわかるかと思います。この佐賀城、何度か行っていますが、ここが佐賀城ですが、この北から敵が攻めてくるというふうな、そういった想定がされていました。なので北から攻めてきた時に敵を防ぐ、この出城というふうな、そういった役割をするのがこの天雄寺でした。ギリギリ間に合ったようでよかったです。結構ね、暗くなっているけれど、これが佐賀の城下町をぐるっと回ってきた、そういった感じの旅行になっております。もうね、電池マークがピカピカして、もうさよならみたいな、そんな感じのことをカメラが言ってるんで、それではこれで、視聴を終わりにしようと思います。それではご視聴いただきましてありがとうございました。